ムアムアスタミナです。アムアムワールドアムアムしてくれてる、はいはい、ありがとうございます。本日のゲストボルチクです。ありがとうございます。すみません、ちょっと忙しいところ。いや全然暇です。君ね、捕まえてね、すみませんでした。いや、今日はね、え、乗りついてる。あ、やだ。おにぎり食べたから。ということで、今日ちょっとね、一緒のライブだったんで、はい、アンリーは今日いません。ピンの仕事で、あ、はい、で、2人ピンでそれぞれ、はい、今日ピンネタで、すいませんね、ちょっと本当にお忙しいところ、ちょっとゲームをしたいなと思いまして。はい、何のゲームですか？スリル、はい、ゲーム説明させていただきますけれども、普段僕が箱を2つ用意して、どちらか1つに僕の自腹の1万円を入れるんですね。挑戦者の方に選んでもらって、開けて入ってたら1万円プレゼントするっていうゲームなんです。本当にあげてる。本当にもらっていい？本当にもらいますよ。もちろんもちろんもちろん、もらわないとかないか。いいですか？もちろん。私たちここしかなくない？そう、外してしまった場合、ただ1万円もらえません。あ、え、何？外れた場合こっちも1万円払うから。あ、それだとギャンブルになっちゃうんで、うん、そう賭博になっちゃうからね。で、今回ちょっと2人でやってもらって、ちょっとまああんまね、時間もないんで特別編です。あら、え、普段箱2つなんですけど、はい、今日箱3つ用意しました。この箱の裏に僕の1万円貼り付けてあります。あ、裏に貼り付けてあります、うん、3人でまあ選んでパッてやって1万円ついてたら、その人が1万円ゲットです。僕は普段2分の1の確率で1万円取られちゃうんですけど、はい、今回3分の2の確率で取られます。私がもし当たってたら1万円もうあんたのもの。え、でもそこで分けたらいいじゃん。いや、やめます。分けなくていい？分けない。それ分けてもいいよ、全然任せる。分けません。アンリにあげ、アンリと3等分しよう。あ、わし。坂よりさんと4等分でもいい。5000円ずつ、5000円ずついいんだよ。いや、1万円欲しい。どうせもらうならさ、5000円よりさ、個人戦。だからもうみんなライバルで。なるほど。そんなバチバチなの、ぼる塾。私はお金がかかるとね、人が変わる。じゃあ、その年当たっても、あの、東大って言っちゃう。言わないよ、言うとこで、そらそら通してる。個人戦だ、今日は。でも、田辺さんは、めちゃくちゃ爆災あるみたい。え、うん。私は本当に持ってる女で。え、なんか過去になんか、まあ、子供の頃から考えてみると、うん、きなこ棒ご存知ですか？きなこ棒してるよ。懐かしい。きなこ棒、うん、駄菓子のね、はい、あれ、つまようじ赤いともう一本、うん、あれ8連続やった女なんです。8連続1日に1日すごい。もういらないよ、いらないよぐらい。最初食べてたんですけど、2本目からやばくて、もう袋におばちゃんに入れてもらって持って帰るぐらい当たるんですよ。8連続、これ強いよ。ラーメンのやつとかもだいたい10円から100円ありますけど。あ、あのあラーメンこのあるよね、赤いね、はい、これめくってあれも必ず当たるんです。子供の時から、で、子供の時からそういうの持ってつつ、最近はお仕事でボートレースのお仕事あって、うん、時も3000円ぐらいかけて6万。うわうわ引き強っ。プライベートでは競馬に同期がやってるから、うん、ちょっと100円ぐらいならいくかと思ってやったんですよ、適当にちょんちょんって買ったら、うん、その100円で5000円当ててるんです。すごいじゃん。すごい、50倍。私お金に強いんですよ。だからなおさら個人戦で、はい。ちなみにさ、スタミナもボートたまにやったりするじゃん、うん、だから田辺さんに合わせたら勝てるよって思うじゃん、うん、教えてくれる？いや、教えない。意地悪だね。教えると運が逃げちゃう。なんか逃げちゃいます。運が逃げちゃう、うん、それで私のやって負けた時責任も取らない。あ、確かにね、そこもあるよね、はい、ということで、はい、ボルジク田辺さん、はるちゃん、はい、スリル挑戦されますか？ます。もちろん。ありがとうございます。アムアムワールド。
ずっとね、はい、箱をにらめて、にらめっこしてた。説明の途中からずっとにらんでました。ずっとにらんでた。顔怖かった。もうどれか一個にも貼り付けた。はるちゃんは どれがいいかなとかある、今の段階。そうですね。なんか考えすぎちゃって、貼りやすい素材のやつが当たるのかなとか、考えちゃってます。貼、はいはい、るときに破れない素材というか、あーなるほど、ね、みたいなこと考えちゃってます。もう関係ないんでしょうけど、きっと。ってことは、ティッシュとか。テリッテリ取りやすいこれ貼るときどういう思いで貼りましたか。逆これ大事なんですか。何でも質問していいから。全然質問は大丈夫なんで。なんでこれを選ぼうとしましたか。一番取られなさそうかなっていう、ここに貼っとけば一番取られないんだろうなと思ってボル塾を想像して貼りました。それは直感ですか。悩んでの結構悩みましたね。悩んで時間をかけてのそうです。ちなみに2人はもうなんかなんとなくこっちかなとかインスピレーション的にあるの。なんかこれはずっと怪しいなと思ってるんですけど、色紙入れ、はい、色紙入れです。これ私は黄金刀。黄金刀ダンボール、こっちのね、このダンボールね。ティッシュ、いや、そう、私もね、ティッシュかダンボールの2択だったので、今こっちに行ったけど、なぜなんか黄金って書いてあるし。なるほどね。金入ってるんですね。金って文字が入ってるから、ヒントだね、入ってるよ。選ばれないなと思っての一個です。そうなってくるとさ、七七ってさ入ってるのかな。まあ縁起はいいもんだよね、色紙っていう。で、箱自体はすごく一番豪華な感じの、あーこれはすごいスリルだね。3分の2で行かれるから。もう決まった。もう私はもう黄金で行ってる。もうブレない。これ、いや本当はティッシュ持って言いたいところなんだけど、あんたティッシュでしょ。でも私いいですよ。いやこれはもうフェアに行った方がいい。でも逆に色紙かな。うわ怖っ。2人が攻めてくるから。いつも怠慢なのに、ね、ちなみに1万円もし手に入ったら何に使うとか考えてる。高いあのボディウォッシュ。ボディウォッシュ、あの本来洗剤、うん、体洗うやつって300円400円じゃ買えるじゃないですか。そうだね、うん、5000円するやつ買ってやろう。いいもんね。いいもんじゃ、はい、うん、買える。ちょっとさっき買いに行こうと思ったんですけど、ちょうどボディウォッシュを、うん、すごい混んでて、うん、あこれちょっと今もうライブ前買えないなと思って戻ってきたんですよ、うん、だからこの戻ってきたっていうのはこれを当てるために。あそこで買わなかったのはこれじゃあ運命なんだ、うん、そう、そうとしか思えなくて、私は当たるとしか思ってなくて黄金刀です。うわ強っ。うわ、はるちゃんは？何買うかな。いいお酒。お酒好きだもんね。お酒好きですね。お酒、いいお酒といいお刺身を。お、いいな。島屋とかに行ってる。うわ、いいね。いい無駄遣い。いい無駄遣いしたいもんね。やっちゃおうかな。で、派手に使います。気持ちいいね、でもそう使ってもらうと。まあそうだね。下手に貯金とかよりね。ちなみにスタミナは今日の1万円どうやって持ってきたの？3日前にバイトした。お金。何バイ？掃除のバイトの。ほやほやのお金じゃない？ほやほやの1万円。それをこの3つのどこかの裏に。どんな思いで。1万円稼ぐって結構大変じゃない？そうですよ。1時間ぐらい働かない。1時間じゃん。確かに間違えた。いや、あんた1日。すごい、すごい女だ。違う。1日の間違い。時給1万の女だったよ、一瞬。いや、違います。売れっ子キャバ嬢みたいな。ぐらいの時給だけど。1日のフルタイムの出勤しないと稼げないぐらいですよね。いや、そうだよ。だって私、昔朝6時半からさ、21時まで。で、そのバイトして、それで1万2000円。私もそうしてました。そうだよね。そうだよね。で、そのお金じゃないとスリルを感じられないらしい。あー、そういう意味ですね。そう
その意味のスリルです。絶対持って帰ろう。持って帰りたいです、ね。うん、帰らないと逆に。そう、なんかね、申し訳ないです。あ、すごい。黄金島で。私、ティッシュで。うん、もう決まりましたか、じゃあ。はい。やっぱ悩んでも多分。うん、もうね。もうパッとやっちゃいたいよね。ファイナルスリル。せーの。ファイナルスリル。ありがとうございます。それでは、じゃあ、僕がこれをってことですね。はい。はい。いきますよ。はい。やばい。やばいよ。さあ、いつもは 50% でやってますよ。今日は3分の2で持ってかれるという。特別編。あ、もうダメだ、もうダメだ。もう噛んじゃってるもん。まずい、まずい、まずい。特別編スリルです。うわぁ。参りましょう。はい。3、2、だからもうみんなライバルね。なるほど。1、私、お金に強いんですよ。ゼロー誰誰怖い、見れない。見せ合ってください。マジで自分で私だいぶハードル上げてましたよ。そうだよね。こんなこともしなこ棒から始まって、うん、100円で5000円3000円で6万って言って、うん、ああ言っちゃったなって思ったんですけど、うん、僕ないです。いや、めちゃくちゃすごい。やばい、もうこの箱ごと持って帰る。揺るがなかったもんね、はい、もうずっと、もう本当に見ていただいたら分かると思うんですけど、最初のフォークの間からもうずっとこうやってたんですよ。うわ、怖い怖い。で、その喋ってる間も、あの顔色も伺ってました。うわ、ちゃんと勝負もしてたんだ、はい、ちゃんと見て、これまた違かったね。そう、なんかね、ちょっと違かった。うわ、で、色紙行こうかなってなった時にちょっとニヤって出てて、なんかあっちがめちゃめちゃマジじゃん。いや、本当に私ね、本当にみんな冷静にやってたことめちゃくちゃ見てた、気づかなかった。すごいすごい。全もう、なんとなくで選んだ、なんとなくで選んで、で田辺さんが悩んでるって言ってたから、もう田辺さんの好きな方にさせようと思ったら、いや、こっちって。あー、そこが分かる道、はい、完全に。いやー、でこっちよりこっちの方がもうずっと意志は高かったんです。もう正直なし、もうどれですかってなる時よりも、もう私はもう一択で正直これだった。うわだから一瞬あんたがティッシュって言った時に、うん、内心はしめしめと思ったよ。悪っ。でもなんかティッシュでしょ、うん、みたいなことを言ってた、言ってた、いいよいいよとか言ってたもんね。いいよいいよ、いい顔してなりつつも、私は絶対これだって言ってた。なんだよ、なんだよ。これででもボディウォッシュも、ボディウォッシュ買いね、いけるし、5000円ぐらいでしょ。5000円余るじゃん。余ない、2個買う。アルちゃんにもなんかちょっとご飯とかは確かにあげない。あげない。ちょっともう絶対に、うん、言った部分はあります。すごいですね。あ、なるほどね。だからもうあげないって決めてたんだ。ずっとヒヤヒヤされてた。いやー、ヒヤヒヤしてたよ、もうずっと。なんかあと目線ってバレますよ。真剣に目線で見てた、ボロ、はい、黄金って言ってた時に、なんかちょっとやばいなって。観察力半端ないな。すごい、ね、冷静な感じではあったんですけど、なんかおかしいね。黄金って言った時、なんかちょっと口数少なかった気するもん。いや、その黄金って、あ、黄金刀のこと言ってるこいつ。やばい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 。そっからもうってなって。そうですよね。で、私は鎌かけたんですよ。色紙知ってる。すごいね。すごい。うわ、全部もう手のひらの上。いや、
や、私は本当にね、わかんない。ムカつく。すごい田辺さん。いや、だから本当に私に挑んだのが間違いだったね、こんな。おめでとう。あ、やった。すごい。あ、やった。え、やった。え、だって今日ライブ一本出ただけ。すごい。本来 R1 出るから私今日ここ無限大に来たんですよ。ああ、そうだよね。それで試しでネタやって、うん、本来来ないじゃないですか。神保町が舞台だから、うんうんうん、そうだよね。R1 出るって決めてよかった。もうすでにね、もうすでに賞金が。エントリー稼いだね。エントリーしたところからもう運命だったわ。うわ、すごいな、それ。いや、おめでとうございます。すごい、すごいよ、やったやった、いただきます。素晴らしい。はるちゃん、はい、残念です。実は、実は負けてます。田辺さんと一緒に住んでるの。あ、そうなの。オーディション勝手に使います。 あ、いいんだ、いいんだ、それ使うぐらいは。それ嬉しいな、確かに2人使ってもらえたということで、本日のゲスト、ぼる塾でした。ありがとうございました。田辺さん、おめでとう。すごい。チャンネル登録、グッド登壇、よろしくお願いします。お願いします。バイバーイ。